この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。皆さん、いつもご視聴ありがとうございます。さて、今回のグルメっ子は塩釜市のどこをグルメしてくるのでしょうか。まさかですが、本当に番組の経費は大丈夫なのでしょうか。塩釜市海岸通りにある寿司の白畑さん、多くの寿司屋さんで有名な町の塩釜にあり、ベスト3以内に入るのでは。食べログ1位から3位以内に必ず入っています。ネタは三陸から松島、塩釜までの地物の中から選び抜いた旬を中心とした食材を提供。今回は少し気温が下がってきたこともあり、東物のマグロやタコの柔らかに、蒸しアナゴ、焼きアナゴなど季節の美味しい新鮮な食材を丁寧な仕事で出してくれ
この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。